和菓子職人になろうってなったのはやっぱ高校3年生の夏。それまではお菓子はずっと作ってたんで、お菓子を作る仕事はいいなくらいの感じだったんですけど、だけど和菓子職人ってもうギュッと絞ったのは高校の夏かな。高校3年生の夏。まず高校3年生の頃って言ったらもうやっぱみんな進学か就職かで、僕愛知県の豊田市生まれなので、だいたいみんなトヨタ自動車に入るか、公務員か、進学かみたいなっていくんですけど、自分でやりたいことないかなっていうところで、そしたら友達が大阪の方に行くっていうから、じゃあちょっとお菓子ずっと作ってたし、お菓子だったらじゃあ和菓子かってなって、一緒に行くわっていうことで、大阪の方に行く途中で京都で一人で降りるみたいな感じが第一歩京都に踏み入れたって感じですね。そして最終的には自分の店を持つんだっていうのがなんとなくうっすらと多分京都に来た瞬間くらいからはもう思ってたかな。やっぱ勤めてる時から言われてるのは、お菓子を作るっていうよりはお客さんがいて作れるっていう関係性なんで、やっぱり会話を大事にして、この人が求めてるお菓子を作っていくと、おのずと同じようなものを求めてるお客さんっていうのはやっぱ一定数いるっていうのが生まれてくるので、やっぱ会話を大事にしてるっていうのが大事かな。その先にお菓子を作る楽しさがあるというか、独立するまで3つのお菓子屋さん回ってきてるんですけど、2番目に行ったお菓子屋さんが百貨店で京都店って言って地方に行って百貨店で和菓子を作るっていうのが多いんですけど、それの時に僕まだ勤めて間もなかったからよく外に出されることが多いんですよ。でお客さんは和菓子職人が京都から来たっていうキラキラの目でガラス越しに向いてるんですよね。でも僕からすると別に何も大してできるわけじゃないけど、なんか勤めてるとそんな目で見られないのに、外に出たらやっぱ一般の人はそう見てくれるんだっていうなんかキラキラ感が忘れられなかったんで、やっぱこれって対話して、でお客さんもやっぱ興味があるんですけど聞きにくいっていうところを打開できれば、もっとお客さんの声が聞けるんじゃないかなと思ってるのはありましたね。結構ニッチなことやってるじゃないですか、和菓子職人って。だから興味持ってほしいなっていうのは多分もともとあるんですよね。お室に根付きたいって思いがあって、なのでお室和菓子糸達にしてるっていうのもあるので、まず地域というかもう近所の方たちに認めてもらうというか、でお室のお菓子だよって言って、京都の中でもお室の人が京都市内に出ていく時にお室のお菓子だよって持って行ってもらいたいっていうのが、コンセプトというか。もっと言うと海外の人って地元の人が食べてるものを多分食べたいんじゃないかなっていうのもあって、だから一番大事にしてるのは、お客さんだけど地元に寄り添ったお客さんを大事にしてる。特に僕なんかは沖縄にあんまり行ったこともなかったし、でも行ったらパーキングエリアとかのお土産菓子よりもやっぱ地元の人が食べてるファストフード的なもんでも食べたいなっていう、それがなんか沖縄に行った感が余計出るというか、なんか地理的にもここっていうのは古くからいい場所になっている。そしてちょっといい田舎になるんですよ、郊外というか。なんかそういうのをどんどん調べていくうちに、やっぱお室っていいなっていうことになり、このお室っていうちょっと離れた感じがなんか自分からするとスタートにいいんじゃないかなっていう、なんかふわっとした感じ。なんか祇園のじゃあど真ん中に商店街のところを借りてっていうのはなんか自分の性格上合わないなという感じがあって、多分それはもしかしたらトヨタが田舎なんで緩い雰囲気とこの今のお室の地区の緩い感じがもしかしたら親和性があるのかなっていうとこですね。和菓子職人さんになりたいとか、要は和菓子職人の卵の人たちが来たら仕事止めて話を聞こうと思っている。やっぱそれって僕がしてもらってたことなんで、なんかそこは一定ずっとこれからも続けていくとして、あとは例えば最近京都も特色を皆さん出されたいっていうことで、ホテルにしても和菓子寄りのホテルだったりとか、そういう参入してきた企業さんに対しても今までと同じような和菓子を出すよりは
もっと企業の気持ちも汲み取りながら楽しい企画に一緒にしていこうっていう思いはありますね。コラボすることによって生まれる化学反応から生まれたお菓子っていうのはうちでは絶対出せないことなんで、うちはうちでもうこの地でこう小さく硬く今後も進めていきながら変化をしないと維持ができないと思ってて、でもそれって小さい場所で一緒にやるとごちゃごちゃになるので、その外ではそういうこともやりながら、だけどまたそれを持ち帰ってうちではあくまでこうスタンダードなことをしながらみたいな。うちって老舗じゃないので老舗と同じことやるのは無理ですけど、和菓子を大きく変えるのは僕の中でも教えてもらった思いに反するので、かといって手に取ってもらえなかったら世の中にないのと一緒なので、手に取ってもらうためにちょこっとだけ雰囲気を変える、だけど味はあくまで習ってきたものをそのままっていう、そこは大事にしてます。もちろん挑戦は常にして出して評価が悪ければ引っ込めてっていうのはやるんですけど、和菓子って絶対にこう1年巡ったらまた同じところに立ち戻るんですよ。だからその時に去年の評価こうだったしなって言ってちょっとずつ変えていくっていうやり方はしてますね。動かないですね。広げないし、だけど多くの人に知ってもらいたいっていうのは思ってます。今でも今後も、それはやっぱ和菓子の裾野を広げないといけないっていう思いと、教えてもらったことを伝えていきたいっていう、やっぱ僕の前には先輩や職人さんたちがいるので、その人たちが培ったものをもっと多くの人に知ってもらわないといけないっていう思いもあって、だけど大きくしたいわけではないっていう、そこが若干の僕の中で住み分けがあるというか、それこそ高校3年で何も求人票もないところに、飛び込んでいって育ててもらって今がある。でそれって和菓子のいろはも知らないのにこう教えてもらってた人たちのその人たちに、もちろん恩を返せれば一番いいんですけど、なかなか難しいので、そうやったらもう自分が常に前を向いているっていうことが、少なからずあの時の自分を受け入れてもらった人たちへの恩返しじゃないのかなっていう、要はあんなわけわかんないやつが京都に飛び込んできたけど今はそのおかげでちょっとは役に立ってるよみたいなのを伝えれていればいいかなって